昨日のクイズの答え。これは難しかったですね。もし何々ならば、if は皆さんご存知なんですが、まず一つのポイントとして、if の中では will は使えない。be going to とか進行形とかね、can とか must とかそういうのは使えるくせに、will は使えないですね。詳しくは日曜日にありますが、will は使えないんです。なので1番の答えは B です。そして2番はさらに上のレベルの話で、if の代わりになる言葉を選んでいただいています。与える系と考える系に分かれるんだけど、与える系は過去分詞。give とか grant とかね。そういう与える系。で、考える系、think とか consider とかね。もしくは今回の、これ書いてないか、suppose とかね。そういうのは、これは ing 系になります。で、しかも後ろに will が使えるんですね。詳しくは日曜日にしっかりやりましょう。ちょっと難しかったです。さて、今日の問題。頑張って。